けで、今私相掛かり1位なんですけど、4号角戦法がね、今ちょうど8段なんですよ。で、次勝つと、多分段位が確定するんですよ。というわけで、たけまんじゃねえか。この人、奨励会の人ですよね。奨励会の人というよりかは、騎士団戦頑張っちゃってる人っていう、そういうイメージあんねんけど。だからまあ、当然騎士に使ってきますよ。なんで、相手が切り替えるタイミングで、私も騎士に切り替えるやんか。で、ちょうどいいんで、騎士団の話をするとですね、やっちゃいけないことが、二つあります。まず、いろんな騎士団に、出たり入ったりするやつおるやんか。こいつらはもう将棋以前にですね、人間性腐ってるんですね。一回根性磨いてですね、出直してきた方がいいわ。私は物事はっきり言うタイプですから。まあ、なんでかわかるよな。例えば皆さんがですね、天下分け目のですね、関ヶ原の戦いに従軍してるのやんか。で、正直、戦い始めはですね、どちら勝つかわかりません、誰にも。で、卑怯な奴がいてですね、私は勝つ方に進めてですね、もう YouTube とか変な評価値放送とか見ながら戦っちゃってるのやんか。だから、情勢は毎秒動くとか言ってですね、今は家康側でいてですね、三成側の兵が、うおー来たらですね、おらいてですね、くさー刺して首取ってるのやんか。で、味方の兵がですね、寄ってきて、お前ナイスや、よく打ち取ってくれたりですね、お前が打ち取ってくれへんかったら、俺、あいつに殺されたわ、とか言ってですね。言いに行ったら、態度が豹変してですね。この時間帯は、俺、三つ乗り側じゃいってですね。味方のはずの兵をぐさー刺してんのやんか。困るのやんか、そういうことされると。お前、どっちやねん。そんな毎秒ごとに心変わりされたら、わけわからんのやんか。どっちにつくか決めとけよって。そうなるでしょ？あるいは、有名な裏切り者の小早川秀明いますよね。あいつもね、戦い始まる前にですね、何その格？まあ知らんけど。もう家康と三成でですね、もう両方と LINE 交換しちゃってですね、当日の情勢見てですね、どっちにつこうか決めてんのやんか。だから西軍のグループ LINE でですね、大谷撃たれた相手ですね、一点のしっかり見てんのやんか。いや、大谷翔平じゃないですよ。大谷義嗣やねんてば。歴史勉強しなじゃんと。で、大谷のおっさんやるたかいですね。そしたら遠くに着こうかな思ってるときにですね、家康のおっさんがですね、小早川おられてですね、何してんねんこられてですね、鬼伝が来てですね、すいませんよ、ちょっと美容院でパーマの予約しちゃいまして、ですね。こら、はよ降りて今回ボケてですね。それがきっかけで遠くに着いてですね、家康の勝ちになったわけやんか。だから鬼伝は大事ですよ。だからなかなかですね、今度ご飯行こうとか言ってくれた男子が、なかなか誘ってくれないときはですね、いつ行くんじゃボケーですね。もう鬼伝したらいいと思いますよ。で、あとは、自演もダメです。たまに怪しげな九段がですね、3時とか4時とかに自演しまくってますけども、なんでダメかわかるよな。例えば関ヶ原の戦いが終わるとですね、敵の兵を討ち取った者は恩賞がもらえます。討ち取った首の多さで競うわけや。で、恩賞を決める会議でですね、みんな敵の首を袋に入れてですね、集まってんのに、一人だけなんか、胴体だけで来てるやつおるねやんか。お前怖すぎやないでですね。お前、首ついてないけど、どうしたみたいですね。ここに入ってますみたいですね。自分の首袋に入れて、長谷さん時点のやんか、首取りましたいですね。怖すぎるのやんか。だって胴体と首ちぎれてんねんで。お前どうやって呼吸してんねんですね。いやー、これテクニックがありまして、言うてですね。だからお前怖すぎるのやんか。なんで自分で自分の首取ってんの？もはや人間かどうかすらわからんてば。思わへん？自分で自分の首取っても意味ないでしょ？そんなことしても。怖すぎるねんけど。そうなるでしょ？で、そんな話はどうでもええのやんか。将棋の話をしないと、真面目な視聴者から怒られますからね。
で、途中で36強とか言う、まあ、またこれ後から盤面作るんで、編集しますから。で、多分、鬼神の手だと思うけど、はっきり言って握手です。そこは、55比が最善ということで、もう4年前に結論出てんねんて。で、解説は省くけど、55比には65桂が最善やけど、8二歩でもですね、53左、52香、63竜、62銀、52竜、同金、56香でもダメですね。で、これはダメやけど、それでも4五角をやってる理由は、みんな5五飛を知らないからですね。これ初見でさせたら、ソフトを疑います、まずは。で、この5五飛は、鬼神のレベルではさせませんってば。いや、昔のね、若い頃のジジイやったらさせたかもしれないですよ。このジジイもですね、昔はブルガリアでですね、貿易会社持ってですね、バリバリ仕事してですね、切れ味抜群のサラリーマンやったんか。なんでこんな55比なんかですね、即発見できたと思いますけども、今昔の才も驚いてですね、変なスナックで見つけてですね、愛人に貢ぎまくっちゃってですね、三六強みたいな、クソみたいな手しか指さないんやんか。で、この55比は、技巧みたいなやつにですね、10分くらいいろんな変化を読み込ませて、ようやく最善手に浮上する、そういうレベルの手なんですよ。いわゆるソフトのバックヤードと呼ばれる手で、単純にやったんではですね、最善手に浮上しない手なんですよ。なんで、当然こんな手を知ってる人はいませんので、ああ、一応鬼神解析しとこうか。そう、だから、4号角が世間で通用してるんです。で、私も、亡き天野高元先生のですね、やっぱりだから、初めはこっち悪いけど、三六強のあたりから、おかしくなってますよね。で、この天野先生の、4号角をですね、2000局以上並べ切ってますんで、多分世界一4号角は詳しいです、私は。ちなみに、この柳凪は、山本四段で、カレンはアベコールですよね。で、もう一個、おもろい手を紹介すると、28歩に、七四角と打つ変化がありますよね。で、その変化のですね、一番激しい8四飛車と回って、28角と打つ変化で、83桂が最善なんやけど、たまに9五角と出てくる頭おかしいおっさんがいます。それには、4二玉として、73角なり76飛車に、71竜同金、63馬とですね、54桂以下の詰めろをかけてくる順があんねんけど、それは、6四飛車という絶妙手があって、それは、打って勝ちになるのやんか。これは、同馬なら、なんと詰めろが消えるんで、78飛車なりと、取られて負けなんですよ。というわけで、4五角を解説したけども、まあ、この動画で、4五角の基礎を教えてくれると思ったのに、とかいうやつおるやんか。で、そんな定石講座をやっても意味ないんで、やりませんよ。それでも定石知りたいいう人は、その辺の雑魚にプロ棋士書いたトロイ定石詩読んだけお前ってですね。言いません私は。ただでさえ敵多いのやんか私は。今でも夜道警戒しながら歩いてんねんてば。なんで、基本的なことは、まずは定石詩を読めよということやんな。というわけで、次回はですね、なかなかやれてない詰将棋か、雁木対策をやっていきますんで、どっちにするかはまあ気分次第ですね。というわけで、次回も楽しみにね。いいね。